こんちくわ、あなたの隣に、あなたの隣人ゆっくり霊夢だよ。あなたの隣人、ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ、なんか今、戸塚博士って人が流行ってるらしいわね。なんか、ヨットがどうとか。ヨットって、あの大きいやつ、金持ちが持ってるやつでしょ？ぐへへへ、なんかおこぼれもらえないかしらね。お前、のっけから危険なネタをぶっ込むな。戸塚博士って、戸塚ヨットスクールの校長だろ。財閥万歳って市長でスパルタ教育して、運営してたスクールで生徒が亡くなった。え？財閥万歳って、財閥オッケーってこと？今、昭和だっけ？それ、どんな帝国陸軍？いや、まあ最初の事件は昭和だが、平成にも事件は起きてるし、それにまだ戸塚ヨットスクールはやってるんだぞ。ほんと？財閥とかオッケーって、そんなとこに入れる親とかいるの？てか合法？合法。かどうかは置いといて、かなり議論の余地はあるしそうだとは思うけどな。暴力で人を教育とか、どう考えてもアウトでしょ。そうだな。暴力は人の心を歪める。それを肯定するなら、本人がされてみたらいいと思うんだが。大体あれよね。絶対自分は安全圏からやるのよね。そういう人たちって。まあ、自分が圧倒的に強い、そういう立場を守っていられるから、体罰やパワハラなんかをするんだろうな。絶対的な優位なんて、永遠には続かないんだけどな。なんか含みのある言い方ね。ってことは、マリサお得意の解説の時間ね。なんだよお得意って。ぐっふふふ。それじゃ今日も解説よろしくね。このチャンネルでは事故や事件に関する事例を、紹介していくわ。気になった方は、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いなんだぜ。それじゃ解説していくぞ、みんなも。それではゆっくりしていってね。今回紹介する事件は、慶応義塾大学生父親刺殺事件だ。この事件は、2018年1月18日に起きた。この日の22時頃、東京都大田区内で不動産管理会社を経営している、ある男性が、刃物で刺されて命を落としたんだ。不動産管理会社を経営ってことは、結構なお金持ちってことよね。ああそうだな。彼はエリートと呼べる経歴を持つ人物で、慶応義塾大学法学部卒だった。大学卒業後は研究所で勤務し、衆議院議員の秘書も務めたほどだ。そして、被害者となった男性を刺したのは、事件名からわかる通り、当時20歳だった被害男性の長男だったんだ。息子が実の親を刺すなんて、この時点でかなりヤバそうな事件なんだけど、なんでそんなことになったの？もしかして、親子喧嘩がエスカレートして、そんなことになってしまったのかしら？一応はそうだな。親子喧嘩がエスカレートした結果、だと言えなくもない。いや、そうじゃないな。この事件はこの家庭での、親子のあり方に大きな問題があったんだ。親子のあり方？それってどういうことかしら？この事件の背景は親子関係、それに尽きる。それじゃまずはこの事件の犯人となる、被害者の長男と、父親である被害男性の、複雑な関係について見ていくことにしよう。今回事件の被害者となる父親は、慶応義塾大学法学部を卒業し、政治家の秘書を務めるような人物だった。その後、自ら不動産会社を経営するなど、まさに勝ち組と呼べる人生を歩んでいたんだぜ。政治家の秘書に不動産会社経営って、絵に描いたようなエリートじゃない。確かにエリートという言葉が、ぴったりだと言えるな。経歴もすごいが、それだけじゃない。家庭生活も順調だった。父親はその後一人の女性と結婚し、1997年には、長男が生まれた。それが今回の事件の犯人となるトリアともなりだ。ともなりが誕生して3年後、弟も生まれ、彼らエリート家族4人は、東京都内で生活するようになるんだ。ここまでの話を聞いている限り、何の問題もない家庭にしか見えないんだけど、父親の経歴は申し分ないし、ねえ。それに、不動産会社を経営している時点で、絶対にお金も持っているはずだわ。羨ましい。やっぱりお前、真っ先にお金のことを考えるんだな。まあ霊夢の言う通り、経済的にもかなり裕福な家庭であったことは、間違いないだろう。そして長男であるともなりは、父親が30代後半に生まれたということもあり、普段からかなり溺愛をしていたと言われている。歳を取ってからの子供は、可愛いって言うもんね。っていうか、それで甘やかしすぎて、子供が歪んじゃったとか、そういうこと？なんか微妙な推理をするのはやめろ。そもそもお前には推理の才能はない。あるのは開示予備軍としての才能だけだ。私は誰かの養分じゃないわ。これから成長するの、他人を養分にして、刮目せよ。全部開示に出てくるセリフだろ。そのものかよ。霊夢はほっといて、続けるぞ。確かに父親は息子に対し、大きな期待を持っていた。
溺愛していると言っても、そんなに異常性のあるものではなかったんだぜ。そもそも友成自身も非常に優秀で、小学校の時には、中学受験をするような人物だったんだ。出た、ブルジョアの証である中学受験。もうこの時点でこの家族は上流国民確定だわ。なんだよそのよくわからない偏見は。確かにこの家族は、イメージとしても上流国民に近いとは言えるかもな。友成の中学受験に対して父親は、勉強を教えたり塾への送迎を行うなど、積極的にサポートをしていたんだ。その結果、長男は見事に、慶応義塾湘南藤沢中等部に合格するんだぜ。慶応義塾、圧倒的、敗北感だわ。ってこれ、父親と同じ学校じゃないの？すごいわね。っていうか、父親は、これはかなり嬉しかったんじゃないの？ああ。父親は長男である友成が、ここに合格したことに大喜びしていたそうだ。そして友成も父親の期待に応えるべく、中学では空手部に入部し、さらには英会話教室に通うなど、文武両道の学生生活を送っていたんだ。家がお金持ちで文武両道って。畜生、悔しい。ちなみに友成は、顔もイケメンというおまけ付きだった。は？賢くてイケメン、しかも肉体まで。そんな人間がいるなんて。これ、完全な人生イージーモードじゃないの？そうだな。少なくとも周りから見れば羨ましい、そういう環境だったろう。しかも友成は友人関係も良好で、部活では後輩の面倒見もよく人望もあったそうだ。妬まれるっていうより、憧れる感じの人ね。そんな人いるなんて。やっぱり妬ましいわ。霊夢の心は汚いからな。汚いって言うな。完璧にも見える友成。しかし彼には一つ大きな悩みがあったんだ。悩み？これで？贅沢すぎない？ああ。そしてこの悩みは友成にとって、とても大きいものだった。それって何だったの？それは、父親による暴力だったんだ。え？父親の暴力ってどういうこと？こんなに優秀な子供に、暴力って、もともと父親は、かなり切れやすいタイプだったそうだ。そのことで、あるエピソードが伝わっている。父親の父、つまり友成の祖父は、有名な漫才師だったんだ。漫才師？それがどうかしたの？実は友成の父は、自分の父親が漫才師であること、そのことをコンプレックスに思っていたようで、そのことをいじられたり、馬鹿にされたと感じると、幼少期の頃から怒り狂うようなことがあったそうだ。あ。まあ気持ちはわからなくはないけど、自分の親のことをネタにされるとか、やっぱりいい気はしないでしょ。それに今は立派に家庭を築いているわけだし、別に漫才師の父親が馬鹿にされることもないでしょ。ちゃんと仕事もしてたんだし、もちろん普段の生活では、きちんと自制はできていた。ところが酒を飲むとタガが外れてしまい、妻や息子たちに暴力を振るっていたんだ。シュランか。実際に友成もテストで悪い点数を取ると、そのことを引き合いに、容赦なく殴られていたんだぜ。え。これはなかなか衝撃的な展開なんだけど。テストが悪いと殴られるとかダメでしょ。それじゃ友成は、この暴力に耐えきれなくなって、父親を刺してしまったのね。おいおい、勝手に話を進めるんじゃない。この事件はそんなに簡単な話ではなかった。え、父親の暴力が原因じゃないの？いや、原因には間違いないが、少し経緯が複雑だったんだ。まず友成が高校生になった時に、父親との関係が大きく変わることになる。友成は中等部からそのまま、慶応義塾湘南藤沢高等部に進学する。そして年頃になった友成は、おしゃれに関心を持つようになっていくんだ。そして彼は好きな服を着るために、筋トレをして体を絞るなどするようになるんだぜ。相変わらず聞けば聞くほどこの長男には一切の隙がないわね。顔もいいし。モテそうね。友成は友人と遊ぶ時も服装にはこだわり、部屋もいつも綺麗に掃除するなど、典型的なイケメンと呼べる人物になっていた。典型的イケメン。典型的って、さらに非常に家族思いの性格で、3歳年下の弟には、欠かさず誕生日プレゼントを渡すなど、人間的にも非常にできていたんだ。中身もイケメン。イケメンオブイケメンね。そうだな。家族ももちろん父親も、お酒に酔った時は暴力を振るうものの、基本的には友成のことを、誇りに思っていたんだ。そりゃそうでしょ、むしろ非の打ちどころがないじゃない。ぐぬぬぬぬ。くや。いえ、羨ましい。ただこの頃になると友成は、父親の暴力や暴言に対して、反論をするようになっていた。慶応だし、賢いからそりゃ反論もしたくなるわよ。ただ父親はお酒に酔うと、誰のおかげで飯が食えていると思ってるんだなど、暴言を吐いていたんだ。そのことに対して長男は言い返し、胸ぐらをつかみ合うなど、小競り合いが起きるようになる。反抗期。っていうか、まあこれは父親に問題があるわよね。
いくらエリートでも、シュランはちょっとね。こうして友成と父親、二人の関係は正直最悪な状況になっていく。これはどう考えても父親が悪いわよ。誰のおかげで飯が食えていると思ってるんだって、完全に毒親が言うセリフじゃない。そうだな。まあこの父親自体が、典型的な昭和の親父気質だったんだろうな。そして、ついにこの二人の間に、ある事件が起こることになるんだ。高校2年生になった友成は、弟のことも考えて父親に、自分の部屋が欲しいと伝えたんだぜ。え、もしかして、今まで自分の部屋がなかったの？結構なお金持ちでしょ？ああ、一応弟と二人で、一つの部屋を共有していたんだ。これって、家が小さくて部屋がなかった。とかいうパターンじゃないわよね。もちろん豪邸とまではいかないが、東京都内ではかなり広いマンションに住んでいた。そのため普通に部屋はあっただろう。やっぱりこの父親、毒親のような気がしてきたわ。っていうか、よく高校生になるまで、プライベート空間がないことに我慢できたわね。まあ、いろいろな家庭の状況があるから、一概には言えないが。少なくともこの家庭では、なんとかできただろう。ただ、この友成のお願いを、父親が聞き入れることはなかった。しかし友成の方も、今回ばかりは引き下がることはせず、激しい言い争いになってしまうんだ。そして父親が友成を突き飛ばしたため、ついに友成は父親を殴ってしまうんだ。ああ。父親を殴るなんて。でも、仕方がないというか、ねえ。あ、これってさすがに手を出したのは初めてよね。ああ、父親から殴られることはあっても、友成から手を出すのは初めてだった。しかもこの時、父親は50歳を超えており、一方の友成は筋トレや空手をやっていたことから、体格的にも圧倒的に勝っていたんだ。まあ普通に考えたらそりゃそうでしょ。50代の男性が、まともにやったら高校生に勝てるわけないじゃない。父親はいつの間にか成長した息子に、反撃されたことに、強いショックを受けることになる。そしてこの一件以降、長男である友成の意思を尊重するようになり、部屋も与えることになるんだぜ。よかった、のかしら。これはこれで。今度は長男が調子に乗りそうな気がするんだけど。いやいやいや。どうやら霊夢は、この友成の成人っぷりを、まだ理解していないようだな。まず、この一件で態度が変わったのは、父親だけではなく友成も同じだった。彼は父親のことを、人生の先輩として、尊敬していたからな。確かにお酒によって、暴力を振るわなければ、エリートだし。父親も成功しているとはいえ、当然才能だけじゃなく、人一倍努力してきたからな。そうなるとますます友成が父親を刺した理由がわからないんだけど。それじゃ次は友成が、父親を刺した経緯について見ていくことにしよう。父親との関係も良好となった友成は、慶応義塾大学経済学部へと進学することになる。そして大学ではダンスサークルに入り、ダンスに没頭する日々を送ることになるんだ。大学でダンスサークルって、絵に描いたような陽キャルートね。めっちゃモテそう。ただ友成が2年生になった頃、父親から将来についてアドバイスをもらうことになるんだ。それが就職活動前に何か資格を取っておきなさい、というものだったんだ。学生のうちに資格を取ることを勧めるなんて、先のことを考えてるわね。やっぱりいいお父さんじゃない。そうだな。もともと友成は、明るい時と暗い時の落差が激しいタイプだと、自分のことを分析していた。そこで将来は営業職ではなく、手に職をつけようと考えていたんだ。そこで父親のアドバイスから、公認会計士を目指すことにし、資格習得のために猛勉強を開始するんだぜ。サクッと選択肢が、最難関の国家資格という時点で、優秀さがよくわかるわね。ああ、だがそこはやはり国家資格。その難易度は友成が想像している以上だった。父親も友成をサポートするために、予備校に通わせるなどしていたがなかなか結果は出なかったんだ。それどころか、友成は予備校の授業にもついていけなくなり、友人に、予備校を辞めたい、と漏らすような状況になっていったんだ。ええ？それって、これはまずいんじゃない？今までの話だと友成って、親父はあれだったけど、他はうまくいってたわよね。本人の努力もあるんだろうけど、挫折とかを経験したことはなかったみたいだし。初めての挫折って、結構きついんじゃ。それでも友成は、予備校のお金を出してもらってることから、歯を食いしばって努力を続けていた。しかし現実は残酷だった。2017年6月、日商簿記1級の試験を受けたものの、無情にも不合格となってしまうんだ。そんな。でも、本番の公認会計士試験ではないんでしょ。ここから立て直せばいいじゃない？そうだな。だが、残念ながら友成に、そんな気力は残っていなかった。彼はそのまま予備校を辞めて、家で塞ぎ込むようになってしまう。
さらに友人からの誘いも断るようになり、今までと違って、友人に大学の校内であっても、下を見て挨拶を返さないようになっていたんだ。これは、鬱とかじゃないの？精神的に、結構なショックだったんじゃ。ああ、友成は今まで、ファッションや身なりに気を使っていたはずだった。だが、この頃になると、髪はボサボサでヒゲは伸び放題になっていたそうだ。さらに家族とも最低限の会話しかせず、目つきも今までとは別人になっていたんだ。これは、ちょっとしっかり休んで、回復させないと、かなりヤバそうじゃないの？ここまでの人生は、比較的順調だったんだろうな。それだけに、現在の状況、努力しても叶わないことに、大きなショックを受けたのかもしれない。そして友成の状態、日々の行動は、ただ落ち込んでいるだけとは、言い難い状態になっていったんだ。この頃には問題行動が現れるようになる。ご飯にマヨネーズやケチャップなどを直接かけ、それを食べては嘔吐を繰り返すなど、摂食障害のような行動が見られるようになったんだ。これは、本当にヤバいわね。また、部屋に飾ってある人形をすべて後ろ向きにして、目が合わないようにするなど、キーな行動をするようになっていくんだ。うわ、これ。早く病院に連れて行かないとまずいわ。これ、もうダメでしょ。もちろん母親は、友成を病院に連れて行き、見てもらおうとしたんだ。だが、ところが父親は、こんなことでくじけるような男ではないと、友成に対して謎の信頼を寄せていたんだ。ええ？ちょっと、何言ってるのよ。そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。そうだな。だがこの家では、父親は権力を持っていた。心配する母親を説得し、今は落ち込んでいるだけだとして、そっとしておくことにしたんだ。それは、ダメなんじゃないの？摂食障害まで出ているんだから。絶対にもっと悪化するわよ。ああ、霊夢の予想通り、友成の気候は日増しに悪化していくことになる。ある日突然、一流のオムライス職人になると言い出し、毎日オムライスを作って食べるようになってしまう。しかも出来上がったものは、とてもオムライスと呼べるようなものでは、なかったんだ。いやいやいや、かなり深刻じゃない。さらに自分の部屋では、大音響で音楽を鳴らしていながら、リビングのテレビの音がうるさい、と怒鳴るなど、どんどん悪化していくんだ。ここまで来たら、さすがにこれは父親も、なんとかしようとするんじゃないの。普通はな。だが、このような状態になっても、父親は息子は落ち込んでいるだけだ、と言い張っていたんだ。その結果、最終的に、自らの命を落とすことになってしまうんだぜ。それじゃ、この後ともなりに、父親は刺されてしまったってこと？それじゃ、次はそのあたりも含めて、事件の内容について見ていくことにしよう。事件が起きる数日前、ともなりは両親に、一人暮らしをしたいと切り出していたんだ。そして父親も、環境を変えた方がいいと考え、ともなりの一人暮らしを許可することになる。そして事件発生の2日前には、一緒に大学近くのアパートの内覧に、行ったりしていたんだ。ということは、ともなりと父親の関係は、すごく悪いとかじゃなかったのね。だと思われる。おそらくこういった行動を見て、父親もともなりのことを、大丈夫だと思っていたのだろう。ただそれは、ただの思い込みだったことを、この後知ることになる。なんかちょっと、怖くなってきたわ。父親を刺す動機が全くわからないし。そしてついに、事件が起きる。その日、1月18日21時頃、リビングから父親の怒鳴り声が聞こえてきた。その声は父親が、友成の弟を怒鳴りつけているものだったんだ。え、どういうこと？実はこの時弟は、父親からジャージを借りていたんだが、それをなくしてしまっていた。そのことを知った父親が激怒し、弟を激しく叱責していたんだ。何よそれ。そんなしょうもない理由で。そんなことで怒鳴るって、心が狭すぎるでしょ。もちろん普段なら、そんなことで怒るような父親ではなかった。しかしこの時は普通ではなかったんだ。普通ではなかったって。まさか。ああ、そのまさかだった。この時父親は酒に酔い、暴力的になっていたんだぜ。この父親って、相変わらずお酒に酔うと暴れていたの？友成との一件の後マシにはなっていたが、ストレスなどが溜まると暴力を振るうなどの横暴は、続いていたんだ。おそらくこの日は仕事がうまくいかず、ストレスを抱えた状態で、お酒を飲んでしまったのだろう。そしてその吐け口が、弟に向けられてしまったんだ。こんな状況で、そんなことしてる場合じゃないでしょ。そしてこの状況が、最悪なことにつながる。弟が怒鳴られている状況を知った友成は、部屋から飛び出すと父親に対して、空気が悪くなるから弟を叱るのはやめろ、そう叫んだ。この発言に一瞬リビングは静まり返るものの、父親はこう言い返してしまったんだ。
引きこもって気功を繰り返している、お前の方が、家の空気を悪くしているとな。なんてこと言ってんのよ、そんなことを精神が不安定な長男に言ったら、ダメでしょ。ああ、もちろんこの言葉は、友成にとって許せる言葉ではなかった。友成は俺は悪くない、と叫ぶと、部屋に戻り果物ナイフを持ち出してきたんだ。そしてリビングのカーテンを切り裂いて、暴れ出したんだぜ。これは、すぐに警察に連絡しないと。危ないわ。残念ながらそれより早く、やめないと、刺すぞ、と父親の方にナイフを向けていた。そして父親が友成の名前を叫んだ瞬間、ナイフは父親の心臓に突き立てられてしまうんだ。そんな、最悪な結果に、友成は死んじゃえと言いながら、ナイフを刺したとされている。父親が刺された後、弟は必死に心臓マッサージをし、救命活動をしながら、兄ちゃんも手伝ってと叫ぶが、友成が反応することはなかった。その後、父親は病院に搬送されるものの亡くなってしまい、友成は逮捕されることになる。どこかでなんとかできなかったのかしら？それで、これって長男の罪はどうなるのかしら？それじゃ最後に、裁判の内容も含めた、この事件の結末について見ていくことにしよう。友成は4ヶ月間の鑑定留置が行われた後、刑事責任を問えると判断され、最終的に殺人罪で起訴されることになった。ただ一方で、友人や親族から減刑を求める嘆願書が寄せられるなど、物々しい雰囲気で裁判は始まることになるんだ。嘆願書？そうね。相当精神的に病んでたようだしね。裁判が始まると友成はずっと、両手で鼻と口を塞ぎ、目だけをギョロギョロと動かすような、異様な姿で法廷に現れた。そして裁判では反省の言葉の代わりに、意味不明な動機を語り続けたんだぜ。意味不明な動機？友成は父親を攻撃した動機を、強制的に結婚させられそうになったからやった、と告白したんだ。何を言っているの？さらに僕の恋愛に干渉して、自分の欲求を満たそうとしたができなかったので、弟に八つ当たりをしていたと続けた。そして最終的には、父は俺に命を奪ってほしいと思っていた。だからやったと言うんだ。控えめに言って狂っているわね。その一方で、次の標的が弟に移ったので突発的に守った、という証言もしている。そして、証人として出廷した精神科医によると、友成は統合失調症を患っていることが判明したんだ。これってどうなるのかしら？確かに普通の精神状態ではなかったし、どう判断されるのか。友成の発言を聞いている限り、命を奪ったことに対する反省が全く感じられないし、そのあたりは何とも言えないな。もしかすると友成は、心の奥では父親に対し、深い怒りを持っていたのかもしれない。事実、友成の友人によると、彼は優しい人物で、他人が傷つけられることを、極度に嫌うタイプだったらしいんだ。そう考えると自分はともかく、家族が殴られているのを見るのは、本当に辛かったのかもしれないな。そうなのね。長年の家族の関係が、こんな風にしてしまったのかしら。そして裁判では友成に対し、最終的に懲役3年執行猶予5年の判決が、言い渡されることになる。この判決内容が軽いか重いかは、人によって感じるところは違うと思うが、ただ友成が凶行に及んだ背景には、間違いなく精神的な異常があったことは否めない。そう考えると、きちんと対処していれば、防ぐことができた事件だと思ってしまうな。そうね。少なくとも状態が悪くなった時に、病院に連れて行くべきだったわよね。エリート一家の長男が父親を刺すという、衝撃的な今回の事件。裁判での長男の証言も含めて、どこかやるせない感じがする事件だ、と言えるだろうな。というわけで今回の事件はここまでね。じゃあ、次回までのお別れだ。それまで皆が、無事に過ごしていることを祈ってるぜ。それじゃ、次回も私たちの隣人として、ゆっくりしていってね。